皆さん、こんにちは。現役救急 YouTuber のカイロレンです。今日は私がこれまで読んだ本の中で特に日本のみならず海外の情勢について理解するのに役立った本を紹介していきます。一冊目は10病原菌鉄です。これは米国の文化人類学者のジャレド・ダイヤモンド氏が2000年頃に出版した本なのですが、この本の主題を大雑把に表現すると、我々人類が繁栄できた理由は何か、および国や地域によって経済や工業化に格差が生じた本当の理由は何なのかという2点について、主に人類学と歴史学の観点から検証することです。我々ホモサピエンスがこんなに数を増やし、世界中に都市や国家を作れたそもそもの理由は、農耕や牧畜の開始なんですけれども、それ以外にも様々な背景について言及してあるので、めっちゃおすすめです。2冊目のも同じような経路の本です。サピエンス全史。これは結構最近ベストセラーになりましたよね。イスラエルの軍事史研究者のユバル・ノア・ハラリ氏が書いた本です。これもまた人類が文明社会を形成するに至った理由を歴史学や人類学といった様々な学術的観点から分析している本です。この中で一番面白かった記述とかをちょっとだけ紹介しますけれども、人類が他の生物に比べて大きな集団を形成しつつも、協調して行動できるのはなんと、虚構を作り上げ、それを共有したことだったそうです。その虚構とは、神や国家、会社といったもののことです。何言ってんのこいつって思った方、よーく考えてみてくださいね。日本列島もホモサピエンスが日本と命名したから日本列島なんですよ。日本の領土も領海もホモサピエンスが日本列島に来る前からあったわけじゃありません。ホモサピエンスが住み着いたからこそ設定されたんです。こんな感じで、これまた面白いことがたくさんあって勉強になりました。3冊目は、また歴史系の書籍です。人口で語る世界史です。これも割と最近発売された本でして、著者のポール・モーランド氏は英国の人口学者です。この本は主題はズバリ、人口が世界情勢や国家の栄枯盛衰を左右したというものです。主に19世紀以降の世界の人口推移に関するデータを紹介しながら、それが国際情勢へどう影響を及ぼしたのか検証する本です。ぶっちゃけた話、人口増加の要因は単に都市を形成し維持できるほどに農業が発展していた云々だけじゃないんですよね。英国から始まった産業革命と都市化がミソなんです。この本も目から鱗で面白いです。4冊目はシリアスでなおかつ最近あった出来事にフォーカスを当てています。人質の経済学。物騒な題名ですね。この本は経済学や哲学、国際関係の修士号を持つ専門家、ロレッタ・ナポレオネ氏が過激派の資金源について解説した本です。数年前まで日本人を含む外国人がシリア、イラクや北アフリカなどでISILといった過激派に拘束され、身代金を要求された事案がありましたよね。身代金は過激派にとって重要な資金源の一つなんですが、外国人を誘拐して監禁したりするのにもノウハウがいりますよね。実は中東でISILとかアルカイダを名乗る組織の原型は犯罪組織みたいなもので、ジハードだーとか言ってんのは上層部だけで、組織の末端はシナリオを得ることに精を出しているヤクザや半グレみたいな連中なんだそうです。もともとタバコや危ない薬を密輸していた連中が、そうした裏稼業で蓄積したノウハウを人質の誘拐と監禁や人身売買、密入国斡旋といった他の事業に転用している様が生々しく綴られています。5
5冊目は、食い尽くされるアフリカ、欧米の略奪システムを中国が乗っ取る日です。著者は、ロンドン在住のジャーナリスト、トム・バージェス氏です。アフリカは石油やレアメタルといった地下資源が豊富な地域ですが、皮肉にもそれが災いをもたらしています。植民地時代に欧米が築いた資源収奪システムを独立後に一部の政治家や軍人が受け継いで、富を加戦している実態が克明に描かれています。こうした中で、地下資源による利益に預かることなく、貧困や環境破壊に苦しむ一般市民や、地下資源の利権に預かるバック、賄賂はまだしも暴力すらいとわない連中、そしてそんな事情もお構いなしに腐敗した上級国民に取り入り、資源開発を進める欧米大企業と中国政府、目も覆いたくなるような現実がひしひしと伝わってきます。6冊目も同じような手法の本です。ボコ・ハラム、イスラム国を超えた地上最悪のテロ組織です。著者は日本人です。ボコ・ハラムというものは、今もナイジェリアで氷結を極める過激派で、イスラムの教えを厳格に適用した法律で統一された国家の実現を理想に掲げています。そうした集団が存在するのはまだしも、女子生徒集団拉致だの、自爆テロだの、村落や警察の襲撃だのを起こして暴れる回るようになった背景には様々な要因があります。当然、前述したような植民地時代の統治体制や地下資源をめぐる汚職が関係してくるんですが、この本はそうした背景を時代を遡って解説し、今後どうすべきかを考察している本です。今日はこんな感じで世界情勢がわかる本を6冊紹介しました。面白かったという人はぜひ高評価やチャンネル登録をお願いします。それではまた。